はい、菊池先生のコーナー。はい、テイク2です。テイク2ですね、これね、厳密に言うと。これ、映像を見てる方、気づいてると思いますけど、菊池先生が画面のちょっとこっち側に、こっち側に寄ってるのが分かると思いますけど、なぜかというと、ずれたんじゃないですか、先生。そう、あと、なんか今日カメラが非常に安定してるのをお気づきでしょうか。今日はなんと、私も参加させていただくことになりました。硬い形です。硬いですよ。はい。そう、無駄に三脚を購入しましたので。だから、ああ、わかりました。出ていいですよ、一緒に。参加します。じゃあ、テイク1がグラグラで消してましたので、テイク2。テイク2、はい。ありがとうございました。急にどうしたんですか、先生。インタビューじゃない方になると、硬いですよ。そう、これどっち見ていいのかわかんないです。でももう、普通に話してればいいですよ。こうです。ちょっとこう若干ね、ほら、アクシス千葉の会員の人たちが、一応会話に参加してる風な感じで、座談会風ですよ。じゃあカメラの前で突っ込んでください。突っ込んでください。はい。どうした、年末の格闘技見ましたか？見ました。やばい、私はクローン選手の試合がすごく興味深く、楽しみにしてたんですけど、その柔術を使って、やっぱりああいう総合格闘技で戦うっていう。どうでした？いや、やっぱりすごい、テイクダウンして、三角締めだったですよね、最後ね。すごい、やっぱり素晴らしいなと思いました。ちょっと途中なんかこう最初打撃になんかこう打撃までいかないけどスタンドでやり合ってるところがあって、意外となんか私の想像とはちょっと違ったんですよね、最初の戦いの。もっとすぐ組みつくと。そうなんか少し距離のあるあれでやってた感じが、まあ私みたいなただの普通の柔術練習生に語るっていうのもなかなか難しいですよ。はい。いえいえ、なんか思ったことを。でもやっぱりああいう打撃で決まったんではなく、やっぱり柔術の技で最後ギブアップをさせたっていうその戦い方は私は非常に見ててなんか気持ちよかったですね。相手選手については。相手選手、私はレスリングとか全然わかんないですけど、やっぱすごいブリッジとか瞬発力とかすごいフィジカルがすごい強い印象がありますね。似たような。そうですね、私もあんな風に見えるのかなと。でも腕十字一回ぐるっと回転して逃げましたよね。だけどあそこをしっかりちゃんとこう決めたじゃないですか、あのまま逃がさずに。一回なんか立ち上がったんでしたっけ、あそこからぐるっと立ち上がって。ごめんなさい、なんでもないです。一回腕十字が決まりそうになった時に、相手の選手がこう回転したじゃないですか。で、うまく逃げましたよ。あれで一回また仕切り直しになって立ち上がってるんですよね。やっぱり道着着てないと滑るのかなと思ったりもしますし。そうだよね。多少摩擦とかの関係もあるから勝手が違いますね。でもなんかああいう裸で滑るっていう相手に対して三角締めって、私三角締めすごい苦手なんで、すごいなと思いますね、本当に。三角締めやってると自分と足がつっちゃうんですよ。なんで？やっぱ力が入れすぎてるでしょうね。自分でこう三角締めの形に入ってよしと思うんだけど、なんか全然決まってないんですよね。まあ自分の練習が足りないんですけど、すごいなと。やっぱり道着を着てそれでこの摩擦で相手を固定できる柔術をやっていてもなかなか難しい三角締めを、あえてこう裸の試合とかで三角締めを決めて、試合を勝負を決めてしまうっていうのは私は見ててすごいなと思いました。道着ありもなしも充実ですけど、なしはどう思いますか？なし、どう思うか。どう思うというのは。だからね、今カメラ目線で。いいですよ、意識しなくて。いや、道着なしやったことありますか？道着なしの試合に出たことがあるからですか？練習とか。いや、ホームにいた頃にたまに道着上脱いで T シャツで前半やるみたいな、そういうことありますよね。でもやっぱりつかめる方がやりやすいですね。道着があるともちろん。で、襟を使ったチョークというのがあるじゃないですか。大きく違うのはそこはすごい違いますよね。でもそうですね。
グリップっていうのがやっぱり基本的に裸の試合だと使わないじゃないですか。グリップというかこういわゆるこう使うのとかいう、まあせいぜい手首とか足首掴んでもそんなにずっとは掴んでられないじゃないですか。コントロールできない。そこはすごい違いますね。まあ当たり前ですけど。どうですか先生は。ちょっと違ったグリップの力なのかなって、実は昨日道着なしやったんですよ。あ、ここで？いや、本部で。はい。道着だとこういうグリップじゃないですか。道着なしだとこう、ちょっとアンクルがこうちょっと違うんで、ちょっと違う疲れ方をしたなって。そうですね。これ解剖学的に言ってもやっぱりこの指の固有筋を使うんですよ。見えるように。こういうグリップをするっていうのはやっぱり指の力をすごく使いますよね。だけどやっぱりこれスプーンみたいな形っていうのはどっちかっていうとこの油が乗ってきました。違う、油じゃない。全部カットするかもしれないじゃない。このだから違いますよね。さっきのカットしました。これテイク2です。ありがとうございました。でも護身術をグリップの話は終わり。グリップの話で通じます。例えば護身術で瞬間的に相手をこう掴むっていうことはできるかもしれないしできないかもしれない。というのは例えば夏 T シャツ着てる時にすごい巨大ななんかもうおかしなやつがいきなり襲ってきてこんなグリップをできるかって言ったら多分できないですよね。いきなり殴ってきたとしたら。でやっぱり護身術としてはこのスプーンの手親指をこういうふうにやってこう一瞬こう相手のパンチをこう軽く止めるみたいな感じの動きをやるという意味では裸の練習もすごくやっぱり重要なのかと思います。いいですか、また喋ってて。どうぞ。最後の技の打ち込みの時に相手のパンチを一瞬こうなんていうブロックせずに、クリッチしに行くやつあるじゃないですか。あれもその上腕二頭筋この部分を一瞬止めたりする時もあるじゃないですか。そういう練習がすごいいいですね。好きですね。何言ってんだろうね。護身術大好き。好きですよ。私はね、試合もすごい最近出てないですけど、試合っていうのもすごい重要だと思うんですけど、柔術はやっぱりその自分の護身っていうのを私の中ではすごい割合が高いですね。リアルじゃないですか、やっぱりすごく。試合は自分が出なきゃ試合にならないけど、例えば身を守るっていうのはいつ身を守らなきゃいけなくなるか分からないんで、そういうところで本当に柔術っていうものが生きてるということをなんか実感できたらこれはいいじゃないかなと自信になるじゃないですか、生きてて。ちょっとずれましたね、なんかトークが。何の話してたんですか？何の話してたんですかね。グリップが、道着なしの話、全然まとまってないですね、話が。そうそう、だからグリップの話になった最初ね、でもどっちも使いますよね。そうですね、例えば立ってる相手に足首をこう取るときもズボンを掴む余裕がないことが多くてこう足首をこうやって掴むこともあるじゃないですか。見えるんですかね、スプーン、スプーンでこういうふうにやってたところから相手が立ち上がってこれで相手をテイクダウンすることもできれば立った瞬間にもうすぐにここを掴みに行かなきゃいけないっていう時もあると思うんですけど、だから両方使いますよね。そうですね。ただどっちかというとグリップのパワーを頼って使っちゃうと究極的には柔術のその力を使わないっていうコンセプトからやっぱりちょっとずれていっちゃうのかなっていう気がします。軽く本当に握る程度だったらいいかもしれないですけど、もし相手が道着を着てなくても、使えるような技を身につけられる方が柔術なのかなと思います、より。いいですか、なんか言ってくれないと会話に成り立たないです。私法的ですけどいつもみたいなこれ電源入ってますちゃんと。入ってます。レンズが上に出てるじゃないですか。出てますね。でもこれ普段私が向こうにいたらこれだとあれですけど、今こう映ってるからちゃんと相づち打ってる。そっかそっか。一緒に喋っちゃうと何言ってるか分かんないですかね。そうですね。どうですか先生、年末の格闘技はご覧になりました？黒の試合しか見てないです。あとは何かありましたっけ？そんぐらいですかね。なんかやっぱり戦い方のその技術的なことをこう意識して見てるとやっぱりクローン選手の技術はすごく高いのかなとやっぱ思いますね。私も
ちょこちょこ他の番組をこう見ながら、やっぱり殴り合いで終わる試合もあるじゃないですか、殴り合いというか、やっぱり柔術なんで、その護身術というか、その延長にあるもので相手と戦うっていうそのものがやっぱり私には興味が一番強かったですね。そう思い出したのは、護身術っていうと、相手が何かしてきてこう守るっていうのもそうなんですけど、相手のその暴力から逃げるためにだけど、無駄に相手を傷つけないっていうのもちょっと私は大事かなと。それはそうですね。柔術の技をポジションを使って相手のその暴力から逃げれるけど、自分も相手を血まみれにするぐらい痛めつけるのはちょっと違う。だからやっぱりグレイシーたちのその相手を傷つけないで戦うみたいな、そういうのがやっぱりいいですね。大事だなと思いましたね。どうですか？そう思います。私もあんまり人を殴った経験っていうのがあんまないんですよ。私も全然そんな子供の頃に友達とすみません。YouTube star. YouTube star. English teacher. は日本語先生。ジャパニーズティーチャー。柔術先生。日本語の先生。YouTube の English teacher。YouTube のスター。YouTube star。かっこいい。千葉、オンリー千葉ブランチ。すみません。ありがとうございました。ありがとうございました。そうですね、やっぱり殴らないというか、あんまりなんですかね、喧嘩っぽい人はそういうの殴ったりするの好きなんでしょうけど、普通の感覚としていきなり相手を殴るっていうのはちょっと変じゃないですか、やっぱり何にもないのに。平和に行こうよっていうところがね、私の中にはありますけど。クロンの試合は、柔術は護身術ですけど、総合格闘技の試合に参加してるから、打撃も少し、全くやらないっていうことになってしまったら、相手がこいつ打撃来ないから、タックルだけ警戒していいやみたいになっちゃうので、やっぱ打撃も少しは、ちょっと見せすぎてたかなっていう感じます。基本的にはクロンの戦い方はそんな相手を傷つけるためにっていうのがなかったですね。そうですね。本当にノックアウトするためのパンチっていう感じでした。ありがとうございました。お疲れ様です。なんていうんだろう。レスリングとかのタックルって高速で一気にいくじゃないですか。すごく低い構えから。柔術の場合ってどっちかっていうと立った状態のままどんどん密着していくような感じで相手とくっついていくじゃないですか。コネクトするより。でそのいやらしさというか嫌さが、私みたいに例えばレスリングの何もやってない、普段人にタックルすることのないような人間にとってはいいんですよ、すごく。いきなり相手にタックルって言ったって、こんな低空タックルなんて私できないし、わかります？非現実じゃないですか、どっちかというと。相手にクリンチする、柔術の護身術の時にクリンチ練習あるじゃないですか、ああいうのがまさに私はリアルだと思うんですよ。ストリートファイトでいきなり足にタックルいかない、いかないとは、レスリングやったら別ですよ。でもアニメとかドラマとかで喧嘩を見るとよく腰に抱きつきで、あれ辺まではあるかもしれないですけど、でも例えば相手が膝蹴りを出してきたらちょっとまずいなっていう感じが今はするんですよ。ただいつも教わっているクリンチ、相手の胸のにコネクトしていくクリンチっていうのは非常に現実的なのかなと私は思いますね。現実護身術ですからね。もちろんああいうタックルができればもちろんグッドでしょうけど、私はああいうタックルで相手を倒すというようなことはできないと思うし、むしろ自分から殴りに行くことっていうのはよっぽどじゃないとないかなっていう気が分かんないですけどね。さあ、まとめに入りますか。もうまとめに入りますか。何がまとまったんですかね、これは今日。年末の格闘技を見て、
クロンの試合から護身術の充実についてのまとめを。私ですか、私まとまんないんだけど、とにかくでもやっぱりああいう年末の格闘技のイベントってやっぱり楽しいですよね。護身術関係ねえじゃん。いやいやいや、でやっぱりこうただこう派手に殴り合うとかいう試合の見方ではもう今私はあんまないんです。どっちかっていうと本当に力を使わないで技術でいかに相手と戦うかっていうのがやっぱり見方としては好きですね。血まみれになって勝ってもなんかこうどうなのかなとわかります、だからやっぱりさっき先生が言ったように相手を傷つけないで自分も傷つかないで、勝利するというのはすごく目指して身につけていきたいなと思いますよ。それを再確認できた年末だったと。そうですね、ちょっと今無理やりこう締めに入りましたよね。いいやつで締まった。じゃあ締まりましたか。じゃあ、どうぞ。なんか2016年、じゃあ2016年も、怪我なく、良い練習を、また皆さんで、お願いいたします。護身術イエイ。16分長っ